お、ハモーニン。居酒屋たちが恋しい季節になってきました。まあ、年中なんですが。皆さんはリモート疲れしてませんか？家で同じ景色をずっと見ていると、心に陰りが出ることも。そんな時、壮大な刺激と物語を与えて、家が家でなくなる瞬間を与えてくれるもの。それは、酒とうまい飯と画面の中にあるのではないでしょうか。ワイは心に花を咲かせてくれていたストレンジャーシングスのシーズン3を全て見終えてしまい、ロスに苦しめられ何もやる気が起きません。今日は愛する旦那ことハイボールとセブンというコンビニに揃えた最強つまみとともに、ネットフリックスで作品探しを一緒にしよう。つまみのストックだけは負けない自信がある。今日も愛する旦那はひんやりと冷たく心地がいい。会えた喜びが大きすぎて、その場でお帰りのキス、ただいまでアルコールを流し込んでくれる姿がたまらない。余談だが、猫に鼻引っかかれました。まずは、電子レンジにつまみの第二陣を待機させておきましょう。出張でなかなか会えなかった旦那との再会。その間に、いろいろなお酒に浮気していたことは YouTube 上の秘密。サクッと食べられるしめ鯖と新商品、枝豆わさびが我が子のように愛しい。シャッキが机の下でしめ鯖を狙っているのが怖い。大好きな角杯な彼と二人だけでダラダラとつまみに囲まれて、お互いが好きな動画を見るって、最高の夜だな。早速心が満たされていく。脳内メーカーやったら多分頭の中平和とハイボールで埋め尽くされているはず。密閉されているにもかかわらず魚の波動を感じるのだろうか。家の中に入れますわ。ネットフリックスを開き、エヴァを流す。セブンの締めそばは醤油皿もついているのが嬉しい。枚数もそこそこ入っているので売っていたら即買いだ。食前ギリギリまでハイボールとのラブタイム。締めそばの酸っぱさと皮の脂身。身の締まったホロホロ感が最高に好き。食べた瞬間に和の美しい世界に誘われる。美味しい！和の世界といったら圧倒的にサクランが好きだ。遊郭の鮮やかな世界と椎名林檎のミックス。華やかに引き締まった着物や白い肌。オイランの美しさにドキッとする。わさびの枝豆はどうだろうか。無限枝豆のノリで押したら飛び出ちゃった。枝豆って食べ方に困ることが多い。そんな場合は皮に染み込んだしょっぱさも全て味わいたく皮ごと加える。これで飛んでいく心配もなくなる。豆にもわさびの味が染み込んでいる。しかしツンとするほどのわさびではない。サビ抜きの人間が普通に食べれる程度の辛さだ。なのにわさびの香りはしっかりしていて、これはすごい。わさびのように刺激的な作品といったら、個人的にはゴシップガールを思い出す。恋の刺激はわさび並みに強い。花壇の純愛さにゴシップと、まあ、過激な愛を加えた壮大さって感じです。ここに登場するチャックバスっていう人物にベタボレしていたんですけど、友人にジャンポケの斉藤さんにしか見えないよって言われました。続けて第二陣のつもみ。大根や鶏肉の煮物みたいなもの、よく染み込んでいるのが見ただけでわかる。完全に大衆酒場でおばあちゃんがお待たせで、実家にあるようなお皿に盛り付けて出してくれるあれだ。おばあちゃん、優しくて温かく濃いめの味付けにセンチメンタルになってしまう。この食べるたびにほっこりする感じは深夜食堂に前は描かれている。人と人とのつながり、そして思い出の味を作ってくれる店主の優しさに近いものを感じた。ちなみにハイボールの旦那と手をつなぎながら好きなことを語り合える時間が愛しい。やっぱりなんやかんや一番好きな時間はこうしてゆっくり家でダラダラしながら好きな人と過ごすこと。画面越しのみんなは何パーセントのどの相手と過ごしているんだろうか。新しいつまみと呼べる愉快な仲間が増えた。枝豆と同じシリーズのイカの七味焼き、しかもマヨ付きだ。全てのマヨを全力で絞り出す。リング状に丸まったイカを細かく刻んだのだろうか。食べやすい。ピリ辛にマヨネーズは正義でしかない。カロリーはアルコールで流しからばっかりだ。指輪型の円を切られたイカ、そしてピリッと辛くもまろやかな味わい。これはマリッジストーリーを語らずにはいられない。離婚を前に子供とどうやって向き合っていくか、リアルな夫婦の姿が葛藤と思い出を通して語られていく。人生って難しいんだなってことを教えてくれます。角杯との新婚生活は円満なんですけど、これからどうなっていくかは見当もつきません。まあ、Y がストゼロの彼や元彼ビールとの密会ばっかりをしているので、もうヒールドラ展開になりそうで怖いです。そうだ、スラムへ行こう。角杯が空になって寝てしまったので、スラムで友達探し。カレロという名のピエール・タキを見つけ出しました。冷蔵庫からはストレンジャーシングスの T シャツを着ているにもかかわらずペプシが登場。夜はディスコナイトって感じでコカレロのペプシ割りを作るで。コークじゃないけど、ストレンジャーシングスめっちゃ面白くて失神しかけました。普段あまり見ないジャンルだけど、80年代の雰囲気につられて見てしまいましたね。音楽もファッションも街の風景も最高でした。青春や友情、家族、恋愛にややホラーも混ざっていて、ネットフリックス入っていて一番良かったと実感した瞬間です。おいしい。ちっちゃなシーンだ。最後は炭水化物で締めます。ちょっと日焼けした玄太くん、焼きおにぎりっていつ食べてもおいしい。イカが乗った玄太くんもおいしい。子供の頃はよく食べていたのに、いつの間にかに食べる機会も減ってた。夕方に家に帰って小腹が空いた時にさっと作ってくれた焼きおにぎり、これを食べながら天国の階段とかこうカンドラをおばあちゃんと一緒に見てました。あまり内容を覚えてないけど、一日のとっておきの楽しみにしていたくらい面白かったってことは覚えてます。こんな感じでつまみにこじつけて、いろいろ家で見れそうな作品とかを紹介してみました。その後は、ここ
カレロとディスコしていた証拠隠滅して宅配の横で寝落ちしました。おしまい。本日もご視聴ありがとうございました。わいは今のところネットフリックスとまあアマプラとか入っているんですけど、ネットフリックスのオリジナル作品が面白いのでついついネットフリックス依存しがちです。ちょっと説明し忘れたけど、ピエール滝といったら全裸監督がめちゃくちゃ面白いので押しておきます。ほんじゃ、バイバイ。